持ってきた。あ、可愛い。なったのね。変わった袋だよね。折り目がちょっと。中国人が勘違いしてた。なんで中国人？でもこういうのは日本人知らない。あそこになかったっけ？なんとかあるんだ。こんなあるんだけど。さあこれから。